おはようございます。釣り子 TV です。ちょっとね、最近ハマってる釣り物用にっていうことで Amazon でね、ルアーを買ってみました。早速開けていきたいと思いますけども、はい、 Amazon っていうことで何を買ったのかというとですね、これちょっと開けていきますよ。えいえいえい、便利ですよね。っていうかね、あんまりね、この自分の行くね、周りの釣り具屋さんにね、ちょっとあんまり置いていないもんでね、これはちょっとね、ネットでね、買った方が手っ取り早いかなと思ってね、買ってみました。はい、ダダダダ、やっ、やっ、はい、ババーン、ね、いやー、ほんとね、ネット便利ですね。これね、案外ね、売ってないのがあったんで、一気に買ってみたんですけども、まあね、メジャークラフト系が1、2、3、4つと、あとね、エコギアね、こんな感じで、いろいろ買ってみましたよ。まあ、見ての通り、タチウオ系のルアーっていうことで、今年はね、ほんとね、タチウオが東京の湾奥まで大接岸っていうことで、釣り楽しんでいるんですけども、そんな、まあね、自分なんかほんとタチウオ初心者なんですけども、どんなものがね、効くね、良かったっていうのをね、何匹かつってね、感じたので、そのまあ、初心者なりにこれね、追加で欲しいな、なんていうものをね、いろいろと買い揃えてみましたよ。まずはね、これメジャークラフトのですね、ジグパラワインドスリムのスターターキットっていうことで、これね、よく動画なんかでももしかしたら出てきてるかもしれないんですけども、ワイヤーリーダ ヘッドね、このワインドのヘッド、ジグヘッドと、ワインドのこのピンテールのね、ワーム、それにシャッドテールワーム、そんでもってここにね、発光するね、蓄光素材のね、こうスプラッシュボンバーっていうのが入ってるんですね。これね、一個持っていくと結構ね、リーダーサイヤーと組んでメインライン細いピーなんかで組んだら、釣りが成立しちゃうので、まあ、例えば友達とかね、連れて行った時に、いや、どんなの持ってきたらいいのか分かんないよ、なんていうね、ことになりがちだなと思って、自分はね、都合もう何匹か釣り上げているので、大体こんな感じってイメージがあるんですけども、そんなね、初めて行った友達とかね、に、まあ、これちょっと使ってみてよってね、そのまま渡せるようにね、追加で買ってみました。まあ、これ一個あれば、まあね、一晩、食いがめちゃくちゃいい時はね、ここね、すごいね、歯でね、切られたりしてね、一瞬で終わっちゃうかもしれないんですけど、まずはね、これがあればね、釣りは始められるよって、スターターキット追加で買ってみました。それと、まあそういった、ワームがちぎれた時用に、この後ろにつけるね、ワームね、今回はメジャークラフトの土壌ワーム、シャットテールね、これをね、買ってみました。でね、ポイントがね、この超夜光っていうことで、これがね、すんごい光るんですよね。超ってついてるだけあって、まあめちゃくちゃ光る。投げたら投げた先で着水点まで光ってんのがよく見えるから、あそこら辺に届いたんだなって。もう、あとはね、水中でもめちゃくちゃアピールしてくれてそうだなっていうことで、土壌ワームのね、シャットテールを買いましたっていうのと、ここはね、同じ2つですね。土壌ヘッド 20g のものをですね、2つ買ってみました。これはね、ワインドのヘッドみたいな感じじゃなくて、結構ね、スッとしたデザインになって、こういったシャットテールと組み合わせるとちょうどいいよっていうヘッドなんですけども、このね、20g っていうのがね、非常にね、使いやすいなと思って、2個ね、追加で買ってみたんですけども、30g だと自分の行く釣り場、ま、東京の湾奥部で言うと、レインボーブリッジより北の方ってなると、ま、10メーターから徐々にね、浅くなっていって、7、8メーターぐらいになってくるんで、岸壁沿いなんていう地形が多いんですけども、
30年めちゃくちゃ飛ぶんですけども、沈むのもめちゃくちゃ早いので、で寝かかっちゃったりしたっていうことがあって、このね 20g だと遠くにも飛ぶし、中層も探りやすいし、でこのねセッティングでやると非常に、初めてね使ってみたら本当ね1投目で釣れたっていうのもあるし、なんかパタパタってね当たりを出すことができたんで、これねなくなったら嫌だなと思ってね追加で2つ買ってみましたよ。はい、それとこれはねエコギアのパワーダートコンビっていうやつですね。パワーダートヘッドにパワーダートミノーがついてるよっていうね、稲妻ダート&ビハドーテールっていう風に書いてあるんですけども、これね使ったことないんだけど買ってみました。パワーダートコンビ、タチウオに効果的なキレのあるダートアクションが特徴のパワーダートヘッドとパワーダートミノーをセットにしたのがパワーダートコンビ、箱から出してタックルにセットするだけで最高のアクションを繰り出せますっていうことで、まあダートアクションということで、まあここら辺と近いのかななんていうふうに思うんですけども、これはね最近よくね一緒に行っているね仲間がこれで自分がほぼ丸坊主の中ですね、パンパーンとね2匹ね具合のいいタチウオをね横ですぐ釣り上げたんですよね。でまあ早速持ってねメジャークラフト以外のもいろいろ試してみたいなということで、まあ昔からありますからね、信頼のエコギアですから、これはね俺も1個ね持っておきたいなと思ってね買ってみましたよ。っていうわけでまあこんな感じでねいろいろね買い集めてみたんですけども、ちょうどね今ね現行で使ってる、はい、ここら辺がねちょっとしたボックスに入れていつもね現行で持っていってるタチウオのセットなんですけども、まあこのねスターターキットの中にはまずねこういったねものが入っていて、でこれねアシストフックを別売りのねフッ素加工のものに変えたりしているんですけども、基本はねまあこんな感じで何個かね持っているんですが、これなんかね使って根がかりね外したりしてたらね針が折れちゃったりね、そんでもって、まあ後ろのシャットテール、ここにこう入ってるやつですけども、これなんかも在庫でまだ、追加で持っていたりっていうことで、結構ねやってみるとね、これなんかそうなんですけど尻尾だけ食いちぎられたとかね、これ本当はシャットテールだったんですけど、あれ尻尾ねなんていうことがねあったり、このアシストフックなんかも結構ねあれちょっとねかかりが悪いななんて言ったらなめてたりして、そんで交換したりとかですね、そんな感じでまあやっていくごとにちょっとずつねこういうの追加していこうっていうのが今増えてきてまして、で追加していくとね大概こういうセットのやつってねワイヤーリーダーが付属でついていたりするので、ワイヤーリーダーもまだこれ使ってないものがね在庫が増えてきたりして、まあこれだけだとね心もとないんで、さらにリーダーだけで売ってるものなんかも、買っておいた方がいいのかなとは思いますけども、結構ねトリプルフックがねダメになっちゃったりっていうことがあったんで、替えのトリプルフックないしねタチウオに有効だって言ってる4本針とかね、そういったのもね買っておいた方が、より安心なのかなってね。でチャンスが短いんで、そのチャンスの時にトラブったりして、結構ね時間食われちゃうことがあって、もうあーダメだこれダメだってなったらね、こういうねスターターキットとか最初からこうなってるものをバババババって出して、すぐにリーダーチョキンって切って、この付属のねリーダーに取り付けてすぐに再開できるように、だいたいJ が30分何がしとかでね、あれパタって釣れなくなったみたいに終わっちゃうので、そんな時にねすぐね、バックアップをスタンバイできるようにこう最初からセッティングされてるものとか、あとは時間に余裕がある時はまあねこういうね感じで準備しておいて、現場でこうギーって綺麗につけて、でアシスト服も綺麗につけたりしてね、そんで臨んだらいいんじゃないかななんていう風に思いますけども、というわけでね注文していたものがドカドカドカってね、
届いたんで開けてみて、まあ、こんなもん買ったよって紹介してみたんですけども、どうですかね、やっぱ序盤のシーズンに比べたらだいぶね食いも悪くなってきたみたいなんですけども、ただね、ゆうまずめの試合とかねしっかり、やってればまだまだね指4本とかのねタチウオがねおかっぱりから狙えちゃうなんていうことがありますんで、早めにね早朝から夕方前ぐらいに仕事が終わった時なんかは本当ね仕事場から、近所なんで、ちょっとねプップーっと行ってですね、そんでガチッとね、釣り上げてみたいと思います。本当ねあのヒャッヒャッヒャッコーンってね入った時のねあの快感が忘れられなくてね、もう一頭したいもう一頭したいみたいな感じで癖になっちゃってるんですけどね、こんな感じの、道具とあとは張りのあるねワインドに適した、竿、それに P ラインのリール、まあね、シーバスで使ってるような25ポンドから30ポンドぐらいの、リーダー、これ以外にはそういったところを準備すればね、気軽に、楽しむことができますので、いかがでしょうかということで、はい、というわけでですね、本日の釣り子 TV は、最近ハマっているタチウオ釣りに向けて、いくつかねルアーをね追加で注文して買ってみてよって、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。